はるかのミリタリーニュースです。最後までご覧くださいね。こんにちは、はるかです。今日は韓国に 100% 負担させるトランプ発言に神経尖らせる韓国ネット、米軍にとっては撤退による損失の方が大きいをお届けしますね。2016年5月6日、韓国メディアが米国大統領選で事実上の共和党候補となるドナルド・トランプ氏の韓国に関する発言に神経を尖らせている。特に多くの韓国メディアが在韓米軍駐留費に関するトランプ氏の発言に関して注目している。現在の在韓米軍防衛費分担金協定は2018年末に終了する。2017年と2018年にそれぞれスタートする米韓の新政府が就任初期に新たな防衛費交渉を行わなければならないということだ。韓国メディアはトランプ氏が韓国が出す分担金はピーナッツと一蹴したことなどを紹介。トランプ氏が大統領になれば韓国にとって災いになると見ているようだ。トランプ氏の防衛費に関する発言に対して韓国政府当局は公式の批判は避けているが、関係者はすでにかなりのレベルを負担していると不快感を示している。昨年の韓国の在韓米軍防衛費分担金について韓国政府は9320億ウォンと評価しているが、トランプ氏が言うように駐留経費を 100% 韓国が支払うことになると、韓国の負担は現在の2倍以上になる。この報道に韓国のネットユーザーから様々なコメントが寄せられている。もう米軍なんて頼らずに我々も核を持とう。2兆ウォンも支払うんだったらその金で武器を買って自主防衛した方がいい。韓国が米軍駐留費の 100% 負担を拒否して米軍が韓国から撤退したら、米軍の損害は今負担している駐留費用よりも大きいんじゃないか。徐々に米軍の役割を減らすしかない。米軍なんてとっとと出て行ってくれ。自分の国は自分たちで守るのが正しい。でも米軍が完全に撤退してしまったら厄介なことになりそうだ。ミサイルの射程距離を伸ばすなど、今が戦略兵器を見直すチャンスとも言える。ネットの反応、負けフラ、もとい、絶対その方がいいと思うよね。簡単さ、アメリカ軍の代わりに中国軍に駐留してもらえばいいんだよ。中国と北朝鮮は血の同盟があるからな。駐留する中国軍の基地は安全だよ。2兆ウォンで純粋に武器になる分は半分もないだろう。たった2000億円で米軍を雇えるっていう考えはないんだな。まあ、第二次朝鮮戦争頑張ってくれ。もう政治レベルでは南北統一できてるんだし、第二次朝鮮戦争なんて起きるわけないんだから無駄金じゃん。韓国人って兵役を嫌がってるやつらばかりなのに、米軍撤退したら倍近くに増えるの分かってるんだろうか。武器買えばいいってだけじゃないのに。自分たちだけで国を守れたことがあったか。兵器の保守点検できるの。兵器はいざという時のために維持することが重要なんだよ。買えばいいというわけではない。アメリカさんが韓国を見放してくれれば、日本も心置きなく韓国と国交断絶できるね。いざという時は国連軍に頼めばけんちゃなよ。以上、はるかがお届けしました。他の動画も見てくださいね。はるかです。最後までご視聴いただきありがとうございました。あなたの応援が励みになりますので、チャンネル登録をお願いします。スマホの方は画面下のチャンネル登録ボタンから登録をお願いします。また、グッドクリックやコメントもお願いします。それでは。
また次の動画でお会いしましょうね。